さんこんにちは、あかりんこと吉田あかりです。さあ今日はですね、私の大好きな何本目の購入品紹介していきたいと思います。そう、お仕事の合間にロフトに行ったんですけどね、帰りにねちょっと雨が降っちゃって袋が汚くなっちゃったんですけど、購入品紹介していきたいと思います。それでは今日も行きましょう。あかりんの収録動画スタートでーす。はい、まず一つ目はですね、こちら和フードメイドの SK マスクの10枚入りですね。酒粕のマスクでーす。なんかすごい最近人気みたいで、何の効果があるんだろうな。なんかもっちり炭肌になるみたいな感じで、なんか酒粕ってなんかいいって聞いたことがあるのと、あとなんかその今日動画撮ってる日の次の日から博多に行くんですけど、その博多が11連泊なんですよ。そう、舞台のお仕事で博多に行くので、博多座中に使い切ってみようかなと思って買ってみました。まあこれは博多座が終わってよかったらまた紹介します。ちなみに今日は大阪のベストヒット歌謡祭の終わりに撮ってます。そう、明日から博多に行くんだけど、博多に行くまでに動画2本だけ撮っとこうと思って、そしたらまあ博多中編集できるなと思って今急いで2本撮ってます。はい、そして続いてこちらはですね、エテュセの拭き取りピーリングシート N です。まあこれはね、私の動画見てくださってる方なら知ってる方もいるかと思うんですけど、私がすごいリピートしている商品ですね。あの拭き取りタイプのクレンジングみたいになってるんですけど、クレンジングではなくてこうシートでピーリングしてくれるようなものになってます。だから朝起きた時とか、まあ洗顔しようと結構突っ張るなって思う日があるので、こういうのでこうくるくるくるってこの気になるところとかだけ拭き取るとメイクの色がすごく良くなるので、よく使っていますね。あとやっぱ朝洗顔していって、いざこう現場でメイクするってなった時に、もうやっぱ電車とか乗ったりとか街歩いてたりするか、こう顔にホコリがついてたりするか、拭き取ると意外と黒かったりするんですよ。だからこういうのすごい大事だなと思ってすごい使ってます。これはもうね5、6個リピートしてんじゃないかな。結構リピートしてます。そして続いてこちら、メイベリンのスナップスカラの09番ヘーゼルブラウンの、こちら限定色になるみたいなんですけど、私が使ってるスナップスカラっていうね好きなマスカラのなんか薄いブラウンみたいな、ヘーゼルブラウンっていうカラーです。限定色みたいですね。かわいい、なんか明るめのブラウンも髪明るいしいいかなと思って最近結構好きで買ってみました。そう、このマスカラはお湯オフの割にまだこう割とカールが持つ方だなっていうのと、本当にお湯でふわっと落ちてくれるので楽なので買ってみました。そして続いてこちら、フーミーのアイシャドウブラシの S ですね。前から買おうと思って買うの忘れてずっと買ってなかったんですけど、こういった感じの形のブラシになってます。すごい先端が細くて、こういう際とかに塗りやすいなと思って買ってみました。と、私アイラインをぼかしたりとかもするので、そういうのにもいいかなと思って可愛いし買ってみました。使いやすそう。フーミーやっぱ筆すごいね、全体的に使いやすいので眉毛とかもいいかなと思っております。そして続いてチークです。キャンメイクのクリームチークの17番ですね。これめっちゃ可愛いと思って、レンガ色系のね、こっち系のオレンジっぽいブラウン系のカラーですね。クリームチークめっちゃ発色いいし好きですね。で、こういったカラーまだ持ってなかったので使ってみようって思って買ってみました。なんか結構くすみピンクとかも好きなんですけど、今季結構テラコッタとかオレンジブラウン系使ってますね、なんかメイク道具。あとこちら、ミシャのグリッタープリズムシャドウの GBG01 番のカラー買いました。でもね、なんかテスター試したらめっちゃ可愛くて残り1個しかなかったので買ってきました。こんな感じですね。可愛いカラー。これも出してみると、可愛い感じのカラーになってます。なんかね、赤なんですけど、珍しいのがすごいシルバー系のラメが入ってて、なんか赤って結構ね、ゴールド系のラメ入れがちなんですけど、シルバー系が入ってるところが可愛いなって、あと水色とかピンクとか紫のね、ラメも入ってて、ラメとこのベースの色の組み合わせが可愛いなと思って買ってみました。 XL のネイル商品たちをいっぱい買いました。ネイルポリッシュの NL10 番のソルティチェリーと NL12 番のキャロットラペと NL6 番のドライフラワーっていう3色を買いました。っていうのも、私普段ねジェルネイルしてるから、ネイルサロンでジェルネイルしてるからネイルとかマニキュア系は買わないんですけど、なんかね博多の前にネイルに行けなくて行く暇がなかったんですよね。でも結構ボロボロで浮き上がってきちゃって、なんかこう気になって取っちゃったりとかして、結局全部取っちゃって、で今爪ガタガタの状態なんですけど、ちょっと補強するためにと思って、あとまあ色もいろいろ変えてマニキュア期間にしようと思って、博多座中はと思ってマニキュアをいろいろ買ってみました。だからまあ持って行ってホテルで時間ある時とかに塗りたいと思います。まいちゃん来た？おったん？んーおい、相変わらずねこのペロペロ攻撃はやめてくれないんですよ。
でもマジ可愛いんですよ。なんか私がいない時も私のベッドで一人で寝てたりとか、いつもね、あの夜もね、マシ寝るって言ったらね、絶対についてきてくれるんですよ。可愛いね。タムはね、パパが好きだからね、私のことも好きでめっちゃ懐いてはくれてるんですけど、寝る時はパパと絶対一緒。マシはね、私がいたら私と寝てくれるし、私ない時はママと寝てねんな。可愛いですね今日。うん、もういい。でもちょっともういいわ。ありがとう。バイバイ。はい、じゃあ続いてはこちら。こちらはですね、トラベルウィズフレグランスっていうもののムスクジャスミン、旅行サイズのディフューザーですね。その博多で泊まるホテルが普通に一人部屋なんですけど、なんかね、結構どこでも寝れる人なんですけど、なんかちょっと寝つけなくて、ずっとこの前泊まってたんですけど、なんかわかんないけどすごい寝つけなくて、毎日ね1時間睡眠とか3時間睡眠とか、こう寝つくまですごい時間がかかったりとかして、ちょっとよろしくないなと思って、自分の好きな匂い持っていこうと思って今回これ買ってみました。何が原因なんかわかんないんですけど、ベッドが合わないのかな、わかんないけど、そのもう私の問題なんやろなと思いながらも、寝つけないからちょっとなんか工夫しようと思って、あとすごい乾燥が気になったからこれも買ってみました。充電式ポータブルの加湿器です。持ち運べるタイプの加湿器で、なんか1回で充電すると3時間ぐらいは持つみたいな感じの加湿器です。で、なんと言っても見た目がもうすごいコンパクトなの。こんな感じ。すごいでしょ？ここに水を入れて、こうやって刺して。枕元とかに置いてたらマシかなと思って。一応部屋に加湿器ついてたんですけど、なんかそれだけじゃあれだったので、もっと枕元に置けるようにちっちゃいのも買ってみました。まあでもね、楽屋とかでも時々すっごい乾燥気になる場所あったりとかするから、まあ、こういうの持ってるとね、持ち運べたりしても便利かなと思って。そうだ、なんか顔とか乾燥するのも嫌だから買ってみました。はい、っていうような感じがロフトでの購入品です。ということでね、もうこの動画出す頃にはもう博多に着いてると思うんですけど、ちょっと11連泊という長い旅なんですけれども、博多楽しんでいきたいなと思います。はい、ということで今日はですね、ロフトの購入品を紹介させていただきました。この動画が良かったと思った方は、ぜひチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。ではまた次回の動画もお楽しみに。あかりんこと吉田あかりでした。バイバーイ。What's going on?